D 2013年9月23日 IC4628 エビ星雲。アンタレスの南、星雲が豊富な星座サソリ座の尻尾の部分にこの帰遷星雲 IC4628 はあります。この星雲は近くにある数百万歳ほどの厚く重い星々から放たれている目に見えない紫外線を受け、原子から電子が剥ぎ取られています。この剥ぎ取られた電子が再び原子と結合した際に目に見えている星雲の輝きが生み出されています。その輝きの大部分は水素原子が放つ赤い光に由来するものです。6000光年の距離にあると見積もられている今日の写真の領域は約250光年の幅があり、地球の空では満月4つ分ほどの大きさに広がっています。この星雲はまたオーストラリアの天文学者コリン・スタンリー・ガムの名前に由来するガム天体カタログに56番としても収録されています。その一方で魚介類が好きな天文学者の中にはこの星雲をエビ星雲と覚えている人もいるかもしれません。明日の ATOD はお化けケバです。